れぞれ比較してみました、こちら外科手術を行ったのみ 74% であると、で放射線のみは 12%、 抗がん剤は 1.5% であると、まあ、それぞれしか行っていないという場合の数値なんですけれども、ですから胃がんの場合は外科手術がいかに有効であるか、そういったことも分かるわけですよね。ただもちろん実際はいろんな、ね、治療方法をミックスさせて治していく場合もあるわけなんですけどもね。でこれを使う上で注意点があります。こちら、心の準備をしてから見てほしいんだと群馬県衛生環境研究所の猿木社長は話しています。というのも、これは10年ほど前に治療した患者のデータで、現在は医療が進歩し生存率というのが上がってきている、ですから医師と相談をする材料、あくまでも材料の一つにしてほしいんだということですね。確かにね、ちょっとドキドキしながら見ることになると思いますけど、はい、まあ、数値が低い方としてもそれは10年前のデータを元にしているから、はい、医療の進歩がでなされている今だから、はい、若干それ解説されている部分があるというところをね、はい、よりどころにしてほしいなと思います、はい、ぜひ参考になさってください。以上まとめるパネルでした。交通情報です。東海道新幹線は雪のため浜松新大阪間で速度を落として運転し遅れが出ています。時刻は6時59分です。今朝お伝えしたいニュースをグッドモーニングが総力を挙げてまとめました。まずは、運転手は突風に煽られたと証言しています。福井県あわら市でバスが横転し乗客ら28人が搬送されました。この他にも各地で暴風雪などによる被害が相次ぎました。昨日発達した低気圧の影響で全国各地で大雪となり、台風並みの強風が吹き荒れました。福井県あわら市の県道では温泉旅行から帰る観光客を乗せたバスが田んぼに転落し横転する事故がありました。現場は周りを広大な傘に囲まれた遮るもののない日本道です。路面はですね、この積もった雪が凍結していわゆるアイスバーン状態になっています。運転手によりますと、当時はさらに猛吹雪でいわゆるホワイトアウトの状態で、バスは横風に突風にあおられて横転し、この田んぼに落ちてしまったということです。事故を起こしたのは大阪の難波と石川県の片山津温泉を結ぶ高速バスです。当時車内には乗客乗員合わせて28人が乗っていました。動いてて前が一瞬見えなくなって、でバスが路肩へはまり込んで斜めに入っていて、スーッと横転する感じですね。バス横転事故があったかばっかりやから、シートベルトだけはしようか言うて、みんなで言い合った中ですねけどね。事故の瞬間をバスの運転手はこう振り返ります。もう視界が全然見えない状態、一瞬パーッと急になったんで、まあ、自分もちょっとスピードをもっと控えたんですけども、その時に突風にぐわっとバスの方に行きまして、左側に田んぼに、滑りながら落ちていった。安全性が求められる最中に起きた事故だけに、バス会社の社長に対して厳しい質問が飛びました。あるようなご状況というわけではなかったと、私は自負いたしております。決して無理な計画はいたしてないというふうに考えておりますんですけども。運転手は雪道で不慣れだとか、そういった形で、経験上から言いますと、彼も10年余りの経験ございますし、この事故で乗っていた28人全員が病院に運ばれ、4人が軽傷です。北海道でも各地で大雪と台風並みの強風に見舞われました。釧路市では市内の幹線道路が雪に埋まりました。釧路市内の中心部なんですが、車がですね、1台そして2台3台と至る所で立ち往生しています。冬用のタイヤを履いていても空回りするほどの雪です。上り坂では大型のタンクローリー車が立ち往生しました。夫の姿が見えなくなった。
札幌市の住宅では屋根で雪下ろしをしていた夫の姿が見えないと妻から通報がありました。現場には高さおよそ9700人に一時避難勧告が出されました。北海道襟裳岬では 45.1 メートルの最大瞬間風速を観測したほか、静岡県や石川県など全国各地でも台風並みの強い風が吹きました。午前8時半の金沢駅前です。傘がひっくり返るほどの強風。福岡市中央区の老人ホームでは6階と8階のベランダに設置されたガラス製のフェンスが落下しているのが見つかりました。怪我人はいませんでしたが、強風の影響と見られています。愛媛県松山市ではおよそ5年ぶりに暴風警報が発表されました。八幡浜市では強風の影響で大分行きのフェリーが出港直後に風に流され、対岸にある造船工場のクレーンに衝突。フェリーには当時乗客乗員合わせて34人が乗っていましたが、怪我人はいなかったといいます。冬の嵐は原爆ドームを白く染めました。広島市ではこの冬初めての積雪を観測。市内の道路では積雪のためトラックが立ち往生するなど交通に混乱も見られました。まあそのタイヤ履いて履かしたんやけど、履いとるんやけど滑ってしまって動かんけ。広い範囲に影響を及ぼした今回の大雪、今後の天気は一体どうなるのでしょうか。そしてこちら今モニターに映っているのが名古屋駅の様子なんですね。はい、真っ白ですよ。名古屋では明け方から雪が降り始めまして、積もり始めて、ただ2時間半くらいで9センチ。9センチも積もってるんですか。たった2時間半で一気に積もりました。花丸さんも濃い動が多いから心配ですよね。明日名古屋、はい、急にこれだけ積もると凍結したりする恐れがあるんですよね。はい、交通機関利用される方は最新情報を十分注意が必要ですね。後ほど交通情報をお伝えします。はい、そして札幌などでもしっかり雪が積もって、札幌でも50センチを超える積雪となっています。でさらに日本海側ですとか北海道では雪の量が増えます。北陸や北海道では明日にかけてさらに80センチの雪が予想されていますし、非常に強い風、最大瞬間風速30メートルから35メートルと猛烈な吹雪になるような嵐が予想されています。でさらに今回は寒気が強いので、そうした名古屋ですとかあとは大阪、京都などでも雪が降って、まあ、うっすら積もるようなところも出てきそうです。まあ、雪に慣れないところでもこうした雪が積もる恐れがありますから。ドラゴンゼロだ。さらにタイヤを小径にカスタムしたことで加速力が上がっているぞ。そういうこと、そういうこと。よりエキサイティングなレースにするために。いや盛り上がってるみたいだな。お、誰だてめえらは。現れたのは EDA のメカニックマイスター M2 とその弟子ヘラピッピー。今回は6人で先に2周した方の勝ち。カスタムしたマシンで今度こそ勝つことはできるのか。大接戦のバトル。お、周囲が少しリードか。それにもかかわらず、わずかな研修のみで業務に就かせていたとみられる ESP。 バス業界では何が起きているのか、目覚ましテレビではバス運転手の生の声を聞きました。トラックのサボタイでとりあえず行ってとか、免許持っていたらじゃあ行けるだろうとか、そういう安易な考えでずっとしてる会社が多いです。ダンプ上がりの運転とこ取るとかそうあるけど、うちはそれは絶対せん。長い。多くの会社ではしっかりとした研修が行われていますが、中には